茜ちゃん、今日の秘密の場所はちょっと薄暗いんだね。そうなんだ。どんな虫が多いの？ありがとう、茜ちゃん。ミコ、一番大きいクワガタ見つけたいの。私も。どっちが大物を見つけるか勝負しようよ、ミーコちゃん。え、クワガタがよく来る木なんてあるの？へえ、幹はブツブツで葉っぱが硬い木なんだね。タブの木、ちゃんと覚えたの。それなら、あかねちゃんはどっちが持ってきたクワガタが大きいか判定してね。あかねちゃんがびっくりするくらい大きいの取るの。大きいのを見つけるのは私だもん。よーいと。あ、くるみちゃんずるいの。タブの木、タブの木。確かこの木だよね。クワガタいたけど高くて網も届かないな。高いところでのんびり木の蜜なんか舐めて邪魔しちゃうもんね。えいひゃ、木を叩いたらなんかいっぱい落ちてきた。全部捕まえていっちゃおう。これだけいればどれかはミーコちゃんに勝てるよね。もちろん。見て見て、こんなに捕まえたよ。タブの木を揺らしたら落ちてきたんだよ。気をつけるね。おーい、くるみちゃん、あかねちゃん、おっきいクワガタさん見つけたの。どれどれ。うわ、本当におっきい。みーこちゃん、どこでこんなの見つけたの？向こうに花びらが細くて白い変わった花があったの。綺麗だから近づいたらクワガタさんがいたの。へえ、そんな木があるんだ。ねえねえ、あかねちゃん、クワガタ取り競争どっちが勝ちなの？うん、もう一回、もう一回勝負しよう、ミーコちゃん。うん、もう一回やるの。行ってきます。タブの木は見つけたけど大きいクワガタいないな。さっきのミーコちゃんのより大きいの見つけなきゃ。あ、あれって花びらが細い花。ミーコちゃんが言ってた草木ってこれかな。見つけた、大きいクワガタ。ミーコちゃんのより大きい。クワガタっぽく見えないんだけど。ちょっとミーコちゃん、こっち来ないで。え、くる
ミちゃん、アカネちゃん、どうして逃げるの？